匂いが。切れてないよ。いや、これ切ったんですよ。いや、もう結構早い。いや、これ、もう、僕体力がもう、いや、この3本目に取り掛かったから、2本目までは順調やけど。歯が短いからね。ストロークが細かいよね。なあ。本家本元のノコギリ持ってこうか。得意の空手チョップでもいいよ。大丈夫です。しますよ。これ待ってください。この均等分でこれいくんすよ。ええ。まあ、ええ、まあ。何回みたいな。やばいな、これ。まさか四国に来て木を切ると思わなかったな。楽しい焚き火が待ってますよ。それもそうだよ。ちょっと怒ってます。っていう感じ。どうかでボスや。